今日の上野動物園。思ったよりちっちゃ。子供？撮りたい。こっちが大人ね。可愛い。やっぱでかい方がいい。乗れる。うららよりは歩道だ。歩道。なんか葉っぱ持ってる。なんかね。なんでそんなとこに置いた？可愛いですよ。あれでご飯食べてんのよ。すごくない？食べた。そこにパン食べちゃった。こっちも食べてたよ。あれう大っていうお母さんの。お父さんはね、亡くなっちゃった。そうなんだ。なんかぐるぐる回してんだけど。食べた。ぐるぐる回してから食べるんですね。くる強いから。でもお母さんも。ある。でも葉っぱなんかすごい濡らしてる。お母さんのお尻だってぶつかって追いかけられたってどういうこと？めっちゃ飛んでるやん。なんか違うよね。違うね、明らかにあれだし。食べたいんじゃないなんか。かわいそう。でも多分大丈夫。飼育員さんちゃんと見てるから。